で、あれですか、サイト的にはこちらに行けばよろしいんですか。一応今日デイキャンプなので河原にしようかなと思ってますので、はい、ここからですね。あ、奥です。で、あれですか、焚き火はじゃあはい、いい感じですね。こちらともう一人占領できるような感じで、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ早速。秋だよ、ほら、秋。ブルー。一旦腹綿も履いちゃいます。ちょっとこのままお待ちくださいよ。入浴。よし。
じゃん。第2弾入浴行ってきます。生活リハビリ、生活リハビリ、生活リハビリ、ワイルドだね。もうね、雨も降ってきちゃうといけないから、サンマの炊き込みご飯行きますよ。よしよし、いい感じじゃないか。じゃあね、サンマの炊き込みご飯行ってください。いってらっしゃい。
あ、いい香り。かぼすのいい香りです。今日もお疲れ様でした。お疲れ様です。うまい。ちょっといただいてみますよ。どうかな。いただきます。うめえ。これとりあえず骨を取って、いい香り。今回も大成功ですけど、サンマの炊き込みご飯うまい。じゃじゃーん。うまい。サンマが美味しいですよ。きのこ三昧です。きのこがたっぷり。もうね、ちょっと一足早く秋を満喫です。ごちそうさまでした。雨が降ってきたかな。そろそろ帰るでー。